笑う動物シリーズを書くきっかけになった出会いがありまして、今から30年ぐらい前になっちゃうんですが、美術大学卒業後の、制作は、学生時代の勉強の延長の制作でした。でちょうど現代美術の盛んな学生時代が過ぎて、ソ連の崩壊とか東西ドイツの統合とか、オデオルギーっていうのがの枠組みが崩れて、近代の、終わりの始まりみたいな時代でした。そんな背景の中で自分の表現する、何かっていうことを悩んでいる時に、友人たちに東北旅行に誘われまして、で季節外れの雪降るサファリパークで、象に出会いました。でかわいそうになと思いながら、しかしよく見ると、平気で、雪を長い鼻で口に運んでます。でその時かわいそうになと思ったのは近代人の私がの思いだったっていうことに気づかされました。それは、近代人が犯してきた人と自然の支配される側とする側の、対立した悲劇性っていうのをとっとと乗り越えていった姿を僕に見せてくれました。共に生き、需要と共生の姿、その時に出会った優しく微笑んだ像から、笑う動物シリーズのきっかけが始まりました。笑って迎え入れてくれるっていうのがあったんですね。でそれは自分がこう悩んだものをこう本当に受容して受け入れてくれるってことで、すごく気持ちがこう和んだ思いがあって、じゃあ笑いって一体何かな、自分にとって笑いは何かなって言って、やっぱり受容する、受け入れっていう姿勢を最初に表すっていうことで、まあコミュニケーションですよね。そういうものがこう受け手と自分とのコミュニケーションをすごくこう最初の表情としての笑いっていうのはこう受容するっていうことがとても大切なテーマになって、それをずっとやり続けて、そしてこう行こうと、今でもこれからもそう思い続けてやっていきたいと思います。書くべき決め物っていうのは、まあ戦国時代の後半から江戸時代の初期について、そういう、まあ、派手な格好をして、まあ、悪さをするんですが、でも彼たちの美意識みたいなのがあって、でやっぱりその行動っていうのは世間的には迷惑なんですが、彼たちの中にはこういう派手な格好をしたり大きな刀を持ったりして、でそういうのは、そういう形っていうのは、まあ、権力とか秩序の反発とか反骨精神みたいな表れで、まあまあ庶民からも、まあ、面白かったり好奇心の対象だったりするんですが、まあ、今で例えとするたら、まあ、ロックとか、まあ、僕たちの時代だったらパンクロックみたいな、そういう姿だったと思うんですね。でそういう形を、まあ、今廃してそういう者たちがその時代にいた、そして僕もその時代と同じように現代にそういう形でありたいなっていう姿を、表して書くべきものっていう、そしてその者たちがその時代、その昔だった昔の帰る世界に入って旅にしていくっていうことで、その名前を
対しています。今回兵庫の作品を中心に書いております。で、2年ぐらい前から兵庫の作品書き出したんですが、ちょうどその頃とこの兵庫の絵の発想と重なってしまって、で、兵庫っていうのは森の中でずっとこらえて獲物をこう狙ってるんですが、その耐えて獲物を狙うっていうその姿勢、そしてこの時代の雰囲気っていうのがちょっとこう、リンクして、で、私の中にそういう絵を描きたいなっていう衝動が生まれたんだと思います。